あ、これ超簡単だよ。結構。でもまん丸なところがある。だから次の日旅行して2個の超無駄だよ。上がって、開く寸前、超怖い。もう超持ってる。あ、すごいじゃん。こんなくっついてる。これはこれで簡単。あー、すごいな。これはダメだね。